ペガサスハイドです。今回はサナチャさんの絵を見ていきましょう。私の絵がハイドさんによってどう生まれ変わるのか見たくて応募させていただきました。鉛筆で描いたので髪の毛など漫画らしくしてほしいです。まずこの絵のいいと思ったところからお伝えしていこうと思います。上手ですよね。このサナチャさんは美術の成績とかいいんじゃないかなって思います。鉛筆で描いたそうだけども、手で目元とか唇とか微妙な濃淡をつけるのが上手だと思います。黒一色だけども色を感じる絵になってるよね。口元が赤そうだとか目元はアイシャドウをつけてるのかなっていう風に色を感じるじゃない。これって絵が上手な証です。絵が上手い人は白黒で描いても色を感じることができる。ほっぺたとか鼻の膨らみとかね、頭のこの丸みとかボリューム感よく描けてると思います。眼帯とか頬の傷とか、これ首のチョーカーっていうのかな。これ俺がネックレスって言ったら女性スタッフに違うと、チョーカーと言うんだと教えてもらいました。これチョーカーと言うらしいです。チョーカー。体のバンドエイドとか装飾品がたくさんあるので見てて退屈しないよね。あとね、俺がいいなと思ったのは、この人格好だけ見るとヘビメタ系というかパンク系というかハードなファッションって言ったらいいのかな。だけどさ、表情がすごく優しいと思わない？眉毛とか目元とか口元とかなんかにっこり笑ってるじゃん。このギャップっていうのもいいと思いましたね。この女の人を描くときにいろいろなドラマを想像しながら描いたんじゃないかなというふうに思いました。で、こちら写真のような絵なんだけれども、これを漫画的に表現したらどうなるかっていうのを見せていきたいと思います。今回もこの人の絵は元の画風の見本として置いておきたいので、こちらをトレースしていこうと思います。はい、トレースしました。それではこちらのトレースした方にペン入れすることでこの絵を漫画チックにしていきたいと思います。今回はね、添削とか書き直すとかそういうことではなくて、この人自体の絵は上手いので、どうやったら漫画っぽくすることができるかっていうのをしていきたいと思います。この人の絵がね、急に萌えキャラみたいになってもおかしいんで、劇画っぽい漫画の感じになればなというふうに思います。特に髪の毛っていうこの人書いてあったんで、髪の毛はツヤベタにしようかね。あとそうだな、この人はこの辺が違和感感じてるんだって。この首のチョーカーのあたりとか肩のあたりとか、確かにそうだな。このあたりだけちょっと直そうか。その肩の高さが左肩が高い気がするから気持ち整えるね。でもこの辺がなんか違和感感じてるっていうことはこの人にも見えてるってことだよね、ちゃんとね。それがすごいよね。絵が上手い人っていうのは何がおかしいか見えてる人なんだよね。絵の初心者は何が描けていないのかそれすらも分かんない。でもこの人は見えてるからね、ちゃんとね、何が変なのかっていう感じがこう映ってるから、もうちょい上げた方がいいかな。確かにこのバンドエイドとかでかい気がするよね、ちょっとね。肩幅もすごい広いのでこんな感じにしたら肩が自然になるんじゃないかな。この辺が顔に向かって同じ方向に向いてるような感じに見えるって言ったらいいのかな。あとこのチョーカーってやつだよね。そうだな。首が気持ちこうなんつったらいいのかな、こういう風に突き出してるように見えるんで、もうちょいまっすぐに立てるね。こんな感じにしたらこの辺が自然になってきたんじゃないかな。傷もね、ほっぺたのこの曲線のところにギザギザがあるはずなのでちょびっと曲げるね。漫画のキャラみたいにしていくにはそうだな、どこまでデフォルメするかっていうのはもうその人次第なので、劇画っぽい漫画もあるし萌えキャラっぽいアニメっぽい漫画もあるしね、なんとも言えないんだけど、デフォルメするとしたら鼻っていうのは省略する人が多いよね。この鼻のこの膨らみとか鼻の山とかがかなりリアルなんで、この辺りを気持ちシンプルにすると漫画っぽくなるから、鼻が。あと目だよね。この人はリアルにこの目の内側のここまでつなげて描いてるけども、漫画だ
とここまで描かない方が漫画っぽい目になるかな。なんでこの目と鼻のこの辺りを省略するかっていうと、この辺をリアルに描くと生々しすぎて気持ち悪いとまでは言わないけども、ちょっと人間味がありすぎるっていう風になっちゃうからかな。だからイラストとか漫画ではこの辺り省略されることが多いね。口、そうだな、この辺トーンでなんとかしようかな。この辺り口もね、どっちかっていうと漫画とかイラストは小さめに描く人が多いから。なんか怖っ、この絵。なんか怖っ。なんか怖っ。ちょっと俺例で描いたけど、この絵怖っ。例えば A と B とあったら、口が大きいよりも口が小さい方が可愛く見えるような気がしない？口が大きいと口裂け女とかいう妖怪もいるけども、お化けみたいに見えちゃうんだよね。なので口は小さめに描く人が多いんだけど、でも別に俺口を小さくするのが正解って言いたいわけじゃなくて、この人のこのキャラクターって豊かな唇が魅力だと思うから、これをもったまま魅力的にさせるにはどうすればいいかなって今ちょっと悩んでんだよね。デフォルメするとしたら口を小さめにする方が可愛く見えるコツだとは言っておこうかな。簡単に可愛くなるって言ったらいいのかな。口を小さくしたらトーンで表現しようかな。ここはね、これでペン入れしていってみようかな。ちょこちょこっとしか変えてないじゃんと思うかもしれないけど、これで結構ね漫画的になると思います。この人は鉛筆で描いたっていう風に書いてあったんだけど、メールに。鉛筆で描くの楽しいよね。多分一番楽しいんじゃないかな、鉛筆とかシャーペンで描くのが。俺も鉛筆とかシャーペンとかで描くのが一番好きだよ。動画ではいつもこうつけペンでやってるけども、これ俺好きでこれを使ってるわけではなくて、鉛筆書きの絵っていうのは受け取ってもらえないので、ペンで描くしかしょうがないんだよね。もしくはパソコンとかでも構わないんだけど、要するにこの白と黒がはっきりとコントラストが分かれてる画材で使った絵じゃないと受け取ってもらえないのよ。鉛筆は灰色っていうか微妙な濃淡がカラー原稿扱いになっちゃうっていうか、カラー原稿って言ったらいいのかな、どう表現したらいいんだろう。高度な分解の仕方じゃないと印刷できないんだよね。こういう風な濃淡っていうのは綺麗に再現されないんだよ。だから使ってもらえないというか。俺も学生の時すっごい悩んだよ。ペンを使うのが正直嫌だったのね。これで絵描くのが。鉛筆で描いた方が圧倒的に描きやすいし、出来上がりの絵を見てもさ、鉛筆で描いた方がうまく見えるって言ったらいいのかな。鉛筆は先が柔らかいから、この人みたいに力の入れ具合でさ、灰色が自在に出せるじゃん。濃い灰色とか薄い灰色とか。だから描いてて楽しいんだよね。自分の手で描いてる感があるから。ペンはもう黒一色しか出ないから難しいんだよね、すごく。でもプロになろうと思ったら、ペンで書いた原稿紙がさ、編集さんは受け取ってくれないから、だから仕方なく書いてたよ、俺は学生の時。今もそうかな。今もこれで書かないと受け取ってもらえないからさ、鉛筆で上手に書けても意味がないんだよね。プロになろうとするならばだよ。趣味で絵を描いてるんだったら問題ないんだけど、イラストレーターとか漫画家とかなんか職業にしようと思ったら、鉛筆とかシャーペンで描いた絵を受け取ってくれるところってなかなかないって言ったらいいのかな。この人ほくろが2箇所にあるんだね。こことこことね。多分こういう装飾を考えるのが楽しいんだろうね。これ描いたサナチャさんは。サナチャって名前かわいいよね。なんかね、サナちゃんじゃないんだね。サナチャで終わるっていうそれすごい可愛いと思うよ。サナチャ、おいお茶みたいなね違うか、俺が余計なこと言ったら可愛いものも可愛くなくなっちゃう。今俺何をしてるかっていうと、この眼帯が硬いものみたいに顔にパコンと張り付いてるみたいに見えるっていうか、プラスチックの板みたいなものが顔にペタンと乗ってるような感じに見えるので、眼帯って言ったら綿というか、綿じゃないか、布というか、なんつったらいいのかな、柔らかいもんじゃん。だから柔らかいものが顔に張り付いてるみたいな感じにしたくって、今こうチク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 何回もこれいじってるんだよね。綿、布、面、どれも合ってない気がする。どれも不正解みたいな気がする。
これもね、そんなに厚みが何センチもあるものじゃないと思うので薄くしました。新しい道具ってさ、面白みが分かったら伸びるんだよね。パソコンだろうがつけ弁だろうが、その新しい道具というかさ、画材というかさ、使う時ってやっぱ戸惑うじゃん、最初分かんないから。だけどそれが使っていって楽しいなとか面白いなって思える人はそれは伸びると思うんだよね。だけどなんだそらとしか思えない人は厳しいよね、その道具を使うのは。それを使うこと自体が苦痛だと思うから、他の画材を試す方がいいかもしれないし、パソコンも同じだと思うんだよね。みんながクリスタ使うから自分もそれでやってみようと。だけどそれで書くのがどうしてもしんどい、もうパソコンわけわかんないとかなっちゃう人はそれは使わない方がいいかもしれないし、やっぱ合う合わないってあるよね。みんながそれをやってるから自分もそれを使わなきゃいけないっていうルールはないので、合わないと思った人はやんなくていいと思います。それでただプロになりたいと思ってる人はこれで書いてくださいとかいう場合もあるんだよ。この画材を使って書いてくださいとか、このサイズで提出してくださいとか、やっぱルールがあるのね。それに従ったことができないともうその時点でアウトになっちゃうから、そこだよね。そういうのがない人は俺何で書いてもいいと思うよ。この人も鉛筆で書くのが好きで楽しいって言うんだったら俺それでいいと思います。今これは漫画的に処理してほしいって書いてあったからペン使って書いてみてるけど、で例えばこの人もこの俺の動画見てペンで描かれた自分の絵を見てさ、なんかそれって面白そうとか、鉛筆では出せないような表現ができるんだと思って面白みを感じてくれたら、こういう道具を使って描いてみるっていうのをやってみるといいと思うんだよね。だから俺もこの絵をさ漫画的にしたらどうなるのかなって俺が見てみたいと思ったんでだってね、うまいじゃんこの人のこの絵。鉛筆書きからペンになった時にそれが上手にできたらさ、俺は結構感動したんだよ。学生の時に自分で書いてそれがペンで書いてうまくできた時に嬉しかったんで、プロってこういう風に書いてるんだとか、こういう原稿を編集部に提出してるんだって思ったら俺は面白かったのね。だからうまく書きたいなと思ったのよ、学生の時。これだよねサナチャさんが望んでるのはこの漫画的な髪の毛の表現っていうのはこのツヤベタのこれのことだよね、多分ね。これやってやろうな。じゃあ俺が自分の絵がどんな風に変わるのか見ててね。もう今回はツヤベタ祭りだね。今ざーっと筆ペンで塗っていったけど、これだけでもだいぶさ漫画っぽく見えるんじゃないかな。さらに丸ペンで髪の毛のこのピンピンしてるところを描いていくね。この人は鉛筆で描いてかなり繊細なんで、俺もペンでこの繊細な髪の毛を表現していこうと思います。
だからつけペンで描いた時にね、鉛筆とかシャーペンで描いた絵の方がうまく見えるっていう人は、まだペンに慣れてない証拠っていうか、一つの判断基準になると思うんだよね。ペンで描いて上手い人っていうのは、ペンで描いても鉛筆で描いた魅力がそのまま表現できてるって言ったらいいのかな。なんだったらむしろペンで描いた方がもっと魅力が上がってるっていう風に見えたら、もうその人はペン使いがうまいっていう風に思っていいと思います。自分は学生の時それを目指してこういうペンで書いてました。で、鉛筆でいくらうまく書いたって編集部の人は見向きもしてくれないんで、そこでうまくなってもしょうがないと。それに気づいてからペンで書いてもかっこよく見えたり魅力的に見えるにはどうやって描いたらいいかなっていうのをすごい研究し始めたかな。で、鉛筆で描いた絵は届かないからね、読者の目にね。俺他の動画でも話してるけど、筆ペンで描いた後につけペン丸ペンでこうやって遊びの毛を入れていくっていうのはあんまりない書き方かもしれません。多くの人は先にペンで書いてからその後に筆ペンやっていくっていう人の方が多い気がするから。おー、いいじゃん。すごい良くなってきたと思わない？この女の子が漫画のキャラクターになって出てきたらこんな感じかなっていう風になってきたよね。首から下もペン入れしていこうかな。最近さ、編集部の人とその打ち合わせしてる時に、俺こうやって全部手で描いてるんで、今のイラストレーターさんとか漫画家さんってパソコンで描いてる人が増えてきたので、俺手書きで描いてるって言ったらびっくりされちゃって、手書きでこんな綺麗な線が出せるんですかって驚かれちゃって。俺はもう昔の漫画家なんで手で描くのが当たり前だったから、何でも手で描いちゃうんだけど、手で描いてるっていうのがすごい器用という風に思われるようになっていたっていうか、もう普通じゃなくなってきたんだなっていうね、こういうことが。で、俺パソコンでももちろん処理するんで、絵はね。で、パソコンで処理する時ってさ、今もうみんな当たり前のようにクリスタ使ってるじゃん。俺の時代はさ、クリスタなんてそんなもんなかったんよ。漫画を描くソフトなんてなかったんで、色塗ったりとか加工するような。で、俺らの時代ってフォトショップを絵を描くソフトの代わりにしてたって言ったらいいのかな。だから色塗る時も俺未だにフォトショで加工してんのね、漫画って。それも驚かれちゃって、フォトショップって写真を加工するソフトじゃないんですかって言われて、そうなんだけど、俺らの時代はなかったんよ、そうクリスタみたいなそんな洒落たもんが。俺らの時代はもうフォトショが絵描きの救世主だったのね、あれが。だけども今それも珍しいみたいに。で、編集部は手書きであろうがパソコンであろうがなんだろうが受け取ってくれるんで、原稿は。こういうの難しいよね。こういう小物ね。こういう小物ね、上手に描こうと思ったら、どんなちっちゃいものでも厚みがあるっていうことを意識することかな。どんなに小さいとこでも立体を感じていると言ったらいいのかな。例えばこれ鍵、こっち四角いけどちょっとこっちが楕円っぽくしたのね。そこが丸いんで、この鍵穴みたいなところも気持ちこう湾曲させてるんだよ。こういうのって本当にもう1ミリも差がないとこなんだけど、これを考えて書いてるか書いてないかだと思う。消しゴムかけていきます。こいつらも消そうかな。これ気持ち悪かったね、なんか俺ね。例としてあまりいい絵じゃなかった。ハイドの妖精も消してって、この下書きの線も消してって、だから今俺の作業を見ても分かるように、鉛筆で描いた線っていうのは最終的にこうやって全部消しちゃうので、これがうまく描けてても意味がないっていう。編集部とかに提出するんだったらだよ。そうじゃないんだったらね、関係ないけど。で、こうやって鉛筆の線を消すとペンの線だけ残るんで、この仕上がりが綺麗かどうかっていうのをここで確認
すると、下に見えてるタンクトップ、これを塗っていきます。これタンクトップでいいんだよね。俺今日編集さんと打ち合わせしてて、女の子の服の話してたんだよ。で俺がタンクトップって言ってたら、キャミソールですねって言われてあ、そうかと思って。女子はタンクトップとは言わないんだね。キャミソールっていうとこが可愛いよね。タンクトップとも言うらしいんだけど、タンクトップとも言いますよっていう風にフォローしてくれたんだけど、俺のこと。編集さんに優しいよ。でも女の子のこういう服の言い方、なんだったっけ、さっきのこのチョーカーだったっけ、名前が難しくってわかんないの、覚えられないというか。でもなんかこう女子にはこう女子の言い方があるというかね。だから俺キャミソールって言わないといけない。キャミソールにしてはでもちょっと味気ないかな。キャミソールっつったらもっとなんかこうフリフリな感じというか、レースとかの装飾品がついてる感じがするっていうか、装飾品っていう言い方がまた正しいのかどうかわかんないけど、この筆ペンも結構使ってるからな、ちょっとインクがなくなってきたかもしれない。まあ俺がさ、こうやって髪の毛ツヤベタに塗ってこんな風にしてるから、視聴者さんの中で同じ筆ペンを買って自分もやってみましたとか書いてくれてる人がいるんだよね。そういうのすごい嬉しいよね。見てるだけじゃなくて自分も試しにやってみる、まあそれを体験してみるっていうことって素晴らしいよね。うまくできるかできないかは置いといて、体験することってすごい大事だと思う。やってみて分かることとか発見とかって絶対あるはずだから、一度やってみるっていいよね。でこういうつけペンとかも俺これ使って書けって言わないけど、一回やってみるってのはいいと思う。こういうもんなんかって知るだけでもいいんで。今体験することって減ってきてるよね。なんか学校でも危ないからとか言って彫刻刀とかアルコールランプとかが、ああいうのもなんか使う実験とか実習とかってなくなってきてるとかって言うよね。俺らが子供の時はあったけど、そういうの使わないらしいね、学校でもね。そういうの使ってまあ怪我したりとかさ、やけどしたりするかもしれないけど、それを体験するからこれは危ないんだなとかって覚えるじゃん。なんかそういう機会まで奪ってしまうのはどうかなって。それが本当に子供たちのためなのかなって思うよね。なんか学校がクレームつけられたくないから、うちの子が学校で怪我して帰ってきたわよ、どう責任取ってくれるのみたいなさ、学校が文句言われないためになんかそういう実習をなくしてる気がするな。怪我とかやけどとか自分から進んでする必要はないけども、だけどそういう体験って必要だと思うけどね。これをやったら危ないとか、これは慎重には使わなきゃいけないとかね。ホワイト修正していきます。髪の毛大事にしたいんでホワイトで、クーラー消すの忘れた。クーラー消さないとね、ブオーンってのが入っちゃうんで、撮影の時はねクーラー消すようにしてるんで、すっげえ暑い。こういうのを入れるとね、より丁寧になるよね。あんまりね、俺自分の原稿でこういうことしないんだけどね、少女漫画家さんはこういうのすごい入れる人多いよね。少女漫画さんは髪の毛の描写を丁寧にする人が多いんで、少年漫画家よりも少女漫画家さんの方が髪の毛の処理を大事にしてるっていうか、だからこうやってホワイトでピンピンピンってこうやって仕上げに入れる人が多いと思います。俺もそれをやってみてます。自分はあまりやらないけどねこのサナチュさんだったっけ、サナチャさんか。サナチャさんが髪の毛をこの漫画的な表現が見たいって書いてあったんで、これを書くことでより髪の毛をきれいにセットした感じが出るんで、いいんじゃない？こういうのもやってみるもんだね。俺も自分の漫画でやろうかな、こういうの
女の人がこういうのを入れるの分かった気がするな。髪の毛綺麗になるね、やっぱり。ホワイトでこうやって筋入れると。へえ、発見。今発見するっていう。お前もう50過ぎてんだから、もっと先に気づいとけやって話だよね。で、これにトーン貼っていこうか。で、このサナチュさんは、サナチャさんだったっけ？サナチャさんね。サナチャさんは、目と唇、ここやっぱりすごい、お化粧してる感じがすごいするんで、トーンの処理も目と口大事にしていこうと思います。今、これだとすっぴんみたいだもんね。でこれに化粧をしていくと。結構ハードなメイクなんで、割とメイクが濃い感じだよね。ヘビメタ系というか、パンク系というか。スクリーントーンとか、ペンとか、こういう絵は黒一色なのね、これ基本。このスクリーントーンの灰色に見えるところも、細かい黒い粒が集まって灰色に見せてるだけで、基本これ全部黒なんだよ。印刷には黒しか使っちゃいけないっていうルールがあるから、灰色に見えるところも、実はこれ全部黒一色なのね。だから、鉛筆のこういうぼかしみたいなのは、すごい難しいのよ。これを再現しようと思ったら。これはデジタルでやれば、もしかしたら簡単なのかもしれないけど、パソコンでやったらね。俺は手でやるっていう。パソコンでやれやって思ってる人いると思うんだけど、手でやらせて。俺は時代遅れの人間だから、こういう化石みたいなやつが一人ぐらいいてもいいでしょう。昭和の漫画家はこういうことやってたんだなっていう、そういうふうに思ってもらえれば。唇の筋みたいなものを再現したいんだよな。よーく見たらこれ縦にさ線が入ってんじゃん。これ唇の細かいシワというかさ、それを俺も作るわ。この削りっていうのは筋が残ってない方が美しいと言われるんだけども、この人の唇の縦の筋、これが口のリアリティだと思うんで、俺はあえて筋をつけるね。これも入れすぎるとおばあさんの口みたいになっちゃうから加減が難しいね。お化粧できたね。じゃあ今度アイシャドウいこうか。やり直し。もうちょい広く撮るか。おっとい。
今なんかこれ途中だけど、なんかこのままでもなんかかっこいいな。こんな感じにしとこうかな。もうちょっとこれに合わせてこの辺影貼ろうかなと思ったんだけど、小物がちょっと目立たなくなっちゃうんで、あえて貼らないでおきます。この辺は大型できたと思ったんだけど、ちょっとね前髪短い気がするんで書き出していきます。これできたって思ってから手を加えていくのって難しいんだけど、ちょっとやってみますね。怖いけど。これでちょっと前髪伸びたかな。あと唇ちょっと整えようかな。口をもう気持ち小さくしたいけど、トーンが張ってからの修正はすごい難しい。本当にちょっとのことなんだけど、気持ち口を小さくしたいんだよね。本当にちょびっとだけどね。これ以上貼っても印刷に写らないかなって思うんだけどな。あんまりね貼りすぎるのも良くなくてベタになっちゃうんでね、あんまり重ねても。肉眼で見て綺麗な原稿と印刷して綺麗な原稿って違うんだよね。肉眼で見て黒いのはベタとして写っちゃうんだよね。だから目で見てるよりも気持ち薄めで仕上げるっていうのが印刷物の、うまく書くポイントなんだけど、だから原稿にこだわりある人は真っ黒にしちゃうんだよね。自分もその傾向があるんだけど、俺も学生の時に原稿をこうやって処理してたらどこで終わらせたらいいか分かんなくて、どんどんトーン張ってってさ、それって良くなくて、あんまり真っ黒にしちゃうと印刷した時に綺麗に写らないんだよね。印刷した仕上がりと目で見て綺麗な原稿って違うんで、印刷して綺麗に見える原稿っていうのを作らなきゃいけない。多分これカラー原稿も同じだと思うんだけど、カラーなんかもっとかもしれないよね。発色がだいぶ変わると思うんで、目で見て綺麗でも印刷されたらその色が再現されないっていう時あるじゃん。特に蛍光色みたいなものなんて印刷で出ないよね。その蛍光のインクを使ってもらわないと。白黒も一緒なんだよね。中間色というか、この中間の灰色が目で見るよりも印刷物の方が出ないんで、だから俺もデビュー直後の原稿って気合い入れてさ、一生懸命書いてさ、やっぱり真っ黒にしちゃってたんだよ。本になってできてきて自分の原稿を見たら真っ黒になって戻ってくるから、なんだこれと思って、そういう経験をしてみないと分かんないかもね。白黒原稿の人は自分の原稿をコピーしてみるといいと思う。コンビニのコピー機で、それか家のプリンターで刷ってみる。だいぶイメージ変わると思うんで。はい、完成しました。不自然に首を突き出しているようなところや肩の角度を顔に合わせて整えました。眼帯の厚さを薄くして顔に張り付いているように表現しました。ほっぺたの傷は頬に沿ってやや曲線で描くことで顔の傷らしさを出しました。首のチョーカーに立体感がなかったので、首に巻きついている感じやアクセサリーの鍵の部分かな、そのあたりを丁寧に表現しました。この作者のさなちゃさんが一番見たいと言っていた髪の毛の表現だよね。劇画漫画らし
し艶めたにしてみました。こんな風に漫画道具を使って表現すると、美術の授業で描いたような絵の女の人がね、漫画のキャラクターのようになったと思います。絵を描くヒントにしてください。ハイドに一番近い場所、ペガサスハイドのオンラインサロン。オンラインサロンでは、ハイドの配信活動や生き方に共感した人が集まっています。サロン限定の YouTube ライブや会員だけが見れる動画、掲示板があります。悩み相談掲示板では、ハイドから答えが返ってくるのはもちろんのこと、会員から返信が届いたり、会員同士で支え合っています。誕生日には、お祝いメッセージが届いたり、会員だけが利用できるお得なサービスやプレゼント抽選会が行われることもあります。今よりちょっとだけ自信をつけたい人、キラキラしたい人、ハイドの近くでなりたい自分に近づきませんか？動画下の説明欄からご入会ください。ペガサスハイドは人生相談師をしています。心のお悩み、働き方や仕事のこと、家族や人間関係、イラストや漫画活動、ネットのお悩みや恋愛など、ハイドに話を聞いてほしい方は動画下の説明欄からご依頼ください。この動画はハイドチャンネルがお送りしました。